ね。ここを越えた先が自然公園の出口のはずだ。強敵だな。手強いぞ。行くぞ。よし、うん、俺の番だ。よし、これで大丈夫。みんな、ナイス、ヘイ、あ、はい、よし、なん、油断するなよ。俺の番だな。無名を切り裂く戦火の一刀と、出番だな。さてと、一丁やるか。こいつは効くぜ。リベリオンストーム。よし、やったぞ。
良さそうな宝箱だな。こちらの方は初めて通りますね。へえ、例の実習じゃこっちは来なかったのか。ここが大市、結構にぎわってるわね。いや、前に比べたら人が少ない気がする。ああ、こんなもんじゃなかったはずだ。
さて、探索開始といくか。地図を確認しつつ調べてみましょう。いいポイントみたいだな。お、いいポイントみたいだな。たどり着いたな。この声ってやっぱり。マキアス、信じていたよ。君なら必ず暗号を解いて。その思ったより元気そうで何よりだ。うわあ！君、落ち着きたまえ。よかった、マキアス。無事でいてくれて、こうしてまた会えて、あの時は本当にもうダメかと。リーン。君ってやつは、僕たちだってあの場で倒れるつもりはさらさらなかったさ。君もそれを信じたからこそここまで来てくれたんだろ、マキアス。ああ、そうだな。まったく、しっかりしたまえ。だがありがとう。また会えて本当に嬉しいよ。うん、締めっぽいのはその辺にしときなさいよね。セリーヌ、それにあなたは確か遊撃士の。ああ、ここまでずっと手助けしてくれたんだ。ちゃんと会うのはカレイジャス以来か。改めて、遊撃士協会所属、トバル・ランドナーだ。早速だが、情報交換と行こうじゃないか。
また君とこうして行動することになるとはな。カッチャンスだ。マイル。カッ出番だ。任せて。ここだ。問題ない。先に。
強敵だな。慎重に行くぞ。良さそうな宝箱だな。こちらマキアス。ああ、通信状態は良好だ。フィーも近くにいるな。そっちの状況はどうだ？総流橋の周辺を可能な限り探ってきた。さすがに警備は厳重みたい。橋を越えるには貴族連合か黒い善良法軍の許可証が必要になるみたいなんだ。民間人や商人なんかも完全に足止めを食らってるみたいでさ。やっぱりここを通過するのは難しいかもしれないね。そうか、何か策を講じないとな。ところで二人ともいいニュースがあるんだが。え？エリオット、フィー、聞こえるか？この声ってリーン？リーンなの？そこにいるの？マキアスの声真似じゃないよね？ガク、そんなわけないだろう。間違いなく俺だ。さっきようやくマキアスと合流することができてさ。遊撃士のトバルさんやセリーヌも一緒にな。うん、まあそういうことね。よ、お邪魔してるぜ。あ、何がなんだか、これ夢なんかじゃないよね。いった、違うみたい。つねるなら自分の方にしてよ。こらこら、遊んでるんじゃない。二人とも相変わらずで安心したよ。とにかくよかった、リーンが無事で。今風車小屋にいるの？これからなんとか会えないかな。まあ今ちょうどその話をしようとしていたんだ。これから二人のところに向かおうと思っている。どこか安全な場所で落ち合えないか？安全な場所だったら総流橋手前のポイント D だね。ちょうど死角になってて両方軍の目も届かないはず。ポイント D、 東ケルディック街道の外れだな。わかった、そこで落ち合おう。うん、わかった。僕らも早速向かう。じゃあまた後で。よかった、リーンが無事で。感謝します、女神様。でもセリーヌはともかく、なんで遊撃士の人と一緒なんだろう。後で聞いてみるしか。とにかくこれで私たちも本格的に動き出せそう。うん、そうだね。とにかく急ごう、フィー。早くリーンに会いに行かなくちゃ。うん。フィー、どうかしたの？
エリオット先に行ってて、ちょっと確認しておきたいことができたから。ここなら。チャンスだ。行くぜ。一気に決めるぞ。よし、これで大丈夫だ。大陸横断鉄道。南はバリアハート方面か。ああ。ユースも無事だといいんだが。まあそうだな。みんな油断するなよ。切り裂く戦。よし、任せてくれ。行こう。ナイト、ルーク、ビショップ。良さそうな宝箱だ。ここだ。左の脇道に入ろう。ポイント D ってやつね。間違いないさ、エリオット。無事でよかった。本当にリーンだ。よかった。また会えて。こちらこそ。再会できて本当によかった。あんな別れ方をして。心配をかけて。ううん、そんなこと。だって、信じてたからね。リーンなら絶対にどこかで無事でいてくれるって。エリオット、ありがとう。おかえり、リーン。そういえば、フィーはどうしたんだ？一緒に行動していたんじゃなかったのか？うん、それが、さっき何かに気づいたみたいで。すぐに戻ると思うんだけど。お待たせ。フィー！
っ、おっと、うん、き、君な、あたたたた、フィー、いくらなんでも危ないだろう。せっかく再会できたのに、怪我でもしたらどうするんだ。どうしたんだ、まさか本当に怪我を。うん、大丈夫。本当にリンだと思って。当然だろ。でもフィーも元気そうでよかった。うん、おかえり。あ、ただいま。これでようやく揃ったか。眩しいね。仲間との再会ってのはいいもんだな。世話が焼けるわ。
またこうしてみんなで行動できるなんて。戦力も補強できたし、言うことなしだね。手強いぞ、気をつけろ。行くぞ。さてと、任せて。私の場、戦闘終了。総竜橋は左手だね。まっすぐ街道を進ものようだね。私は嫁が聞くからいいけどね。私も結構見えてるかな。大丈夫っぽい。私が手伝えるのはここまで。あと無事に道を開けるよう女神にお祈りしていますよ。側に出た。ガレリア感動は右手だな。よし、ここから感動に降りられるはずだ。詳しいわね。街道って感じですね。横断鉄道沿いの方が整備されてるからね。
どうしたフィ？気のせいかな。あれはガレリア要塞の外壁みたいだな。あと一息だね。着いた。ああ、あれが入り口みたいだな。今の音は？マキアス、動かないで。え？なんだこりゃ。改良型のオーバルマイン。やっぱりいるんでしょ、二人とも。なんや、腕を上げたようだ。あれはレグラムであった。やっぱりか。久しぶりやな、フィー。ヒーフーミー、だいたい1年ぶりくらいか。ちょっとは背も伸びたみたいやな。筋力、反応速度、瞬発力、これも時の流れか。その紋章、西風の旅団か。その名前は確かフィーがいたっていう。まあまあ、そう気張らんといてや。せっかくの感動の再会に水を差すもんやないでなあ、フィー。
変わってないね、ゼノ。でもいきなりトラップはさすがにうざい。ほんの挨拶代わりやってんけど、練習用のおもちゃなんてなかなか懐かしかったやろ。ま、仕掛けた丸一個やから堪忍してや。まあいいけど。レオも元気そうだね。ああ、一年そこらではお前ほど変わりはしない。大人と子供の違いというものだ。また子供扱いする。二人とも今までどこにいたの？一年前みんながいなくなってから足取りすらつかめなかったのに。昔のことやし、細かいことは気にせんと。今は貴族連合の連中に気候兵の指南とかしとるで。素直に聞く気あらへんし、あんま見込みもないから結構大変やけどな。そう。なんだ妙に軽いというか。まあフィーの顔見知りみたいだし。油断するな、お前さんたち。あれでも若い星座と並ぶ大陸最強の両兵団の一つだからな。って言ってもね、フィーのフルスか。そろそろ時間やな。もうちょい世間話でもしたかったとこやけど、あいにく今日は仕事で来ててな。一応確認するが、聞くつもりはないな。もうここは戦場、そして今は敵同士だったら全力でかかるだけ。分かってるみたいやな。なっ、ブレードライフルにマシンガントレットか。そんじゃま、始めるとしようか。覚悟はええな。遊撃士ともども、瓦礫と化した要塞に。ほな、とっとと始めようか。果たしてどれほどのものか。まい、いくぞ。オーバーマンティス。これで決める。アクセス。シャドウブリリード。俺の番だな。タッ、リムだ。いただき。俺の番だな。今だ。いただき。なかなかしぶとい。さあ始めるよ。精錬なる女神の息吹よ、我が旋律に宿り仲間たちに癒しを。フィナーレ。
ありがとう。助かる。任せてくれ。行くぞ。オーバーライズ。くらえ。ここだ。続けていくよ。うん。えい。チャンス。もらった。僕の番だな。ここだ。さあ一気に肩をつけるぞ。任せて。はっ。せっ。身の鬼神バリマール。おお、うまくいってよかったよ。さあここからが本番だ。あんたの剣術せいぜい見せてやりなさい。
しよう。チャージしよう。こちらは一気のごらず退けた。貴様らもデク人形もろとも尻尾を巻いて立ち去るがいい。さもなくば第四機甲師団主力部隊が相手になろう。あれってあの人は。敵対長期センサー撃破。西風の様子は。両名とも5時方向に待機。了解。ひとまず捨ておいて構いません。そちらは街道方面の警戒に当たってください。イエスマン。あの距離からの精密狙撃、アイスメイデン、聞いていた以上の腕前だな。うん、怖い怖い。あないなとこから睨まれたらちょっと打つ手なしやな。ま、ここらが潮時やね。ほなな、フィー、俺らはそろそろ退散させてもらうわ。次に会う時までにせいぜい鍛錬を積むことだ。内戦という炎に煽られ死。ゼノ、レオ、やったか。よ、お疲れさん。はあ、一時はどうなることかと思ったが。まあ、なんとかなったわね。父さん、よかった、無事で。エリオット。あれが赤毛のクレイグ。聞き死に勝る豪傑ぶりだな。いや。ま、そう見えるよね。うわー、エリオット！わ！なぜ逃げるのだ。さあ、可愛いお前をこの手に抱きしめさせてくれ。そういうのは本当に相変わらずなんだから。うわー！せっかくの親子の再会、何を恥ずかしがることがある。少し痩せたようだが、変わりないようで安心したぞ。本当によくぞ無事だった。父さん、嬉しいけど苦しい。なんか随分イメージと違うんだが。まあそうですよね。でもエリオットも嬉しそう。ああ、本当によかった。
なんとかなったみたいですね。あっ、やっぱり鉄道憲兵隊の。それじゃああんたか。クレア隊員、どうもお久しぶりです。ええ、学院祭の夜以来ですね。中将閣下ともども、話を聞かせていただきます。Thank you.
強制圧しまミラーデバイスセットオーバルレーザー照射者だったか。よし、やったぞ。ランクアップだな。こいつはギルドからの気持ちだ。お疲れさん。まあこんなもんだろう。